1番線に停車中の上位電車は普通電車でございます。特別な切符は必要ありません。手持ちの普通の切符や埼玉の IC 切符でご利用できる普通電車でございます。止まります駅は熱海を出ますと木の宮、津高、町戸、宇佐美、東の順に終点、伊豆牛下田まで各駅